二代目、小野松小六は、日本の歌舞伎役者。屋号は、音羽屋。縄文は四つ輪に、ラキガシは、開門は、富士に花火師。日本芸術院会員、重要無形文化財保持者。本名は、藤間豊。六代目、小野菊五郎の訓導を受け、滑覆のいい体つきで、時代、世話を問わず、立ち役として活躍した。踊りの名手としても知られ、 日本舞踊藤間流の家元として四世、藤間勘右衛門を名乗った。七代目、松本幸四郎の三男として、東京、日本橋浜町に生まれる。長兄が十一代目、市川段十郎。次兄が初代松本白王。四代目、中村若衛門は議定にあたる。三味線奏者の三代目、近藤長十郎はいとこ。長田町小学校、 経過中学校卒業。小学校では、鉱物学者、桜井金一と同級であった。1918年、帝国劇場において、松本豊で、初舞台。1927年、父の意向により六代目、菊五郎のもとへ修行をに出され、以後立役としての厳しい稽古をつけられる。1935年、歌舞伎座。 キャラ仙台萩の荒地市南の序保家で二代目、小野江小六を襲名する。1937年には、父から、日部の一派藤間流の宗家を譲られ、四世家元四代目、藤間関右衛門を襲名する。太平洋戦争が始まると、中国戦線に出征するが、敗戦により生還した。翌1946年、長男のトールが生まれるが、間もなく、 父と死の相次ぐ死に見舞われる。六代目、菊五郎の死後、菊五郎劇団を率いるようになり、この頃から活発な舞台活動を見せ始める。1975年、二代目藤間関西を名乗って、関右衛門を長男、辰之助に譲ったが、1987年、その辰之助に先立たれるという悲運に見舞われる。美声だった。 辰之助のことを、あいつの笛は俺より上等だと言って、悔しがったほど期待をかけていた後継者だっただけに、足で見ていても、気の毒になるようならくったんぶりだった。その後自身も体の不調を訴えるようになるが、辰之助の忘れがたみとなった孫の二代目、小野左近の成長を気にかけていた。辰之助の死から2年経った1989年6月25日、急性肺炎のため死去。 76歳だった。墓は、神奈川県鎌倉市鎌倉霊園に建てられている。新橋芸者に生ませた男児があり、光と名付けて、次男として認知、後、藤間館左を名乗った。東京、千代田区のホテルニューオータニの近くに自宅を構え、住所からは、清井町の小六さんと呼ばれて親しまれた。大向こうの掛け声も、音羽やではなく、清井町。 と書か,かるのが常だった。金本忠心蔵の詐欺坂ともない立役の後継者に恵まれなかったし。四、六代目、菊五郎の芸風の良き継承者だった。また七代目、小野枝光、三代目、市川佐段寺、十七代目、市村宇佐門らと共に、菊五郎劇団を支えて、大正から昭和初期の歌舞伎を戦後に伝えることに大きな功績があった。 活服のいい体つきと、明るく合法来楽な人志で、肝心町の弁慶、しばらくの鎌倉健五郎、毛抜きの久米寺壇上のような荒ごとや、吉常千本桜の伊が、美のゴン太などを当たり役とした。また、梅雨こそで昔八条の、新三、蘇我州キャン五所染めの五郎像、もう長屋梅かが飛びの梅吉、竹垣道元。 新皿や他通傘の総五郎といった世話者、そして、金本中心蔵の大勢由良之助、寺岡平衛門、一の谷二葉軍記、熊谷陣屋の熊谷直ザ義吉千本桜の平とも売狐り、吉中心などの時代物も得意で、幅広い役に取り組んでいる。舞踊では、同世代の中で抜きんでた名手で、土蜘蛛、茨城、関、小祐、奇跡扉、 六河川姿綾、船、弁慶など、代表作は数多い。テレビや映画の出演も多く、NHK 大河ドラマでは、第一作の、花の生涯で、井伊直介、勝海舟で、勝正吉、草燃えるで、五白河法王を演じた。実刑、十一代目、市川團十郎が、團十郎襲名の三年後に休止すると、市川宗家の名代としての自覚も芽生え、 歌舞伎十八番の、増員、七つ、面、下脱、関羽、不動などの渦漏れた古典の復活を次々に行った。また、宿、無断七な,な,な,などの情報狂言に挑戦したり、東大寺二月堂をお水取りを取材して作った、新作舞踊、脱炭の書演や、オセロ、シラノド・ベルジュラックなど、洋の東西を問わず、歌舞伎以外の商業演劇でも、積極的に、 新劇俳優と共演する芸域の広さも見せていた。また、演劇のジャンルを超えて、後進や若手の役者を育てることにも、熱心だった。喜劇役者の伊藤史郎がまだ無名時代に、小六に教えを乞おうと実質の芝居の台本を持って、歌舞伎座へを仕掛けたところ、小六は伊藤を、自らの楽屋に通し、台本を読んで、アドバイスをしたばかりか。 小山芸について聞かれると当時自身に指示していた四代目、坂東鶴之助を伊藤に紹介してまでいる。また後に、時代劇俳優として、名を出す高橋秀樹は、日活在籍時の18歳の頃から一時期、小力の下で着物の着付けや基本動作、そして時代物を演じる時の基礎的な所作などをしっかりと学んでいる。18代目、中村勘三郎は、 末六のおじさんとしたい、俺は体は動かないが、心で形はできているんだと言って、体が動かなくなった晩年でも、歌舞伎の形の稽古をつけてもらっていたという、ありがとうございます。